残る敵は2人。次の敵は小武装赤城。おめさんの恨み晴らしたぜ。どうかこの恨みを。いらっしゃい。さあやり合おうか。晴らせぬ恨みお願いいたします。奴ら許せない。どうかこの恨みを。
してきたよ。また目立ちですか。仕事人中村モンド。その構え、奥山新影流。はっお前さんの恨み晴らしてやったぜ。この銭にはな、一平恨みがこもってるんだ。お冬さらわれる。初めの敵は下輪サスケ。一撃必殺。三味線や有事出陣。行くぜ。
無駄に命を散らすか。次はどこのドイツをやってくれとおっしゃるんで。残る敵は3人。次の敵はくのいち、如月。なぜ死に急ぐの？おめさんの恨み晴らしたぜ。シンクル連打。開始マークが出たらチャンスボタンを連打。用意始め。5、4、3、2、1、0。安心するのはまだ早い。せいぜい気をつけな。残る敵は2人。次の敵は小武装赤城。おめさんの恨み晴らしたぜ。どうかこの恨みを。晴らせぬ恨みお願いいたします。ほら、なんだかゾクゾクしてきたよ。
どうかこの恨みを。まさかここまで来るとはな。ほれヒヒヒヒほう。どうかこの恨みを。湘南順八組では CR パチンコ必殺仕事人3の動画を毎日投稿しております。ぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。